メンタル劇場保険命からわざカウンセリング、星3。一部、もしくは多数の人族が持っている偏見を論理的に解消してあげる能力に特化した高校の保健の先生のオスが主人公。舞台は高校生の感情の変化だったり、思い込み偏見に対して、的確な表現で思い込みや偏見しても良くないよとニルバーナしてくれる漫画。高校生でなくても年齢問わずに多数の人族とは偏見の塊なので読むと多少はマシになるかもしれない大変おすすめな漫画。例えばお腹が鳴るのが恥ずかしいから朝ごはんを食べ過ぎてしまう JK の話で、クラスの誰かにお腹が鳴るのをバカにされた？NO。お腹が鳴った時にクラスと対応は？全員無視してくれている。お腹が鳴って何の問題も発生していないのになぜ君はお腹が鳴ると恥ずかしいと思うのか？それは過剰な自意識がそうさせているだけであってお腹が空いたら早弁すればよい。といった解決策だったり、早弁したら目立つからできない。といった課題には1000人が密集する会場でだったら早弁しても誰も気にも留めない。クラスにいると思うから恥ずかしいと思う。そう思わなければよいといった一級さんしてくれる漫画。多数の人族にとって生きやすくなる非常におすすめな漫画。